プロヴァンス地方とコルシカ島に入っていきます。プロヴァンス地方は地中海沿岸地域です。紀元前6世紀に最初にギリシャからマルセイユにワインが伝わったことから、この地がフランスワインの中で最も古い歴史を持ちます。地中海沿岸であり、地中海料理に合うロゼワインが主流になっています。なんとプロヴァンス地方はフランス AOC のロゼワインの 42% を生産しています。また世界で消費される全ロゼワインの 6% も占めるそうです。毎度毎度 AOC を覚えるのは大変ですが、さっさと覚えましょう。はい、地図の通り AOC ピエルベール、AOC コトバロアアンプロヴァンス、AOC コトードプロヴァンスラロンド、コトードプロヴァンスピエルフ、コトードプロヴァンス、コートドプロヴァンスフレージュなどがあります。では語呂です。ピエールのベールがバレ、ロードショーは白紙に、ピエールのオラフはプロボイスでアフレコされる。なんだかパッと聞いた感じよくわかりませんが、これは時事問題を絡めた語呂になっています。ピエールのベールに包まれた薬物問題がバレて、オラフのロードショーは白紙になりましたね。でもその後プロの声優がうまくアフレコし直して、その映画は公開されましたという話です。このピエールのベールがピエールベール、バレがコトバロアアンプロヴァンス、ロードショーでラロンド、この3つは AOC で白も認可されているという意味で白紙にかかっています。でピエールのオラフでピエールフにかかっています。プロボイスでコートドプロヴァンス、アフレコでコートドプロヴァンスフレジュのフレにかかっています。無理やりなところも多いですが、なんとか覚えられるといいと思います。 AOC で白も認可されているのはピエールベールとコトバロアアンプロヴァンスとコートドプロヴァンスラロンドとコートドプロヴァンスもありますので、これも一緒に覚えられるといいと思います。なお、ロードショーのショーの部分はどこにもかかっていませんので気をつけてください。残りの AOC も覚えましょう。マルセイユからカスバンドがムーブメント、ラ・マルセイエーズのビクトリーパレードがエキサイトして暴動に。なんとなく意味はつかめるでしょうか。ラ・マルセイエーズはフランスの国歌ですよね。あれでだいたいビクトリーパレードを流しますよね。そういう感じです。そのビクトリーパレードがはしゃぎすぎて暴動に至るという感じです。カスバンドがカシスとバンドール、ムーブメントということでバンドールがムールベードルが主体であるということにかかっています。マルセイユっていうのはプロヴァンス地方の有名な地名です。これも引っ掛けて一緒に覚えましょう。でビクトリーでポートドプロヴァンスサントビクトワール、パレードでパレット、エキサイトでコートードエクサンプロヴァンスのエクサンで、暴動2でレボードプロヴァンスですね。でもう一個 AOC ベレもあります。ベレは英語でナイスという意味ですね。いいとかそういう意味です。例えばベルエポックっていう言葉は聞いたことあるかもしれません。これはいい時代、そういう意味ですね。まあ、こんな地中海のモナコに近いようなリゾート地はきっと今もいい時代なんでしょうね。次にコルシカ島です。コルシカ島はナポレオン・ボナパルトの生誕地として有名です。コルシカ島は図の通り人差し指を伸ばしたような形をしていますね。フィンガーという感じで。では AOC です。 AOC はミュスカドカップコルス、パトリモニオ、アジャクシオ、バンドコルスカルビ、バンドコルスフィガリ、バンドコルスサルテーヌ、バンドコルス、バンドコルスポルトベッキオです。語呂はありますが少々過激な語呂なので後半は声に出して読みません。例によって一時停止していただければと思います。 D カップのミニスカ姉ちゃん、パッドでエッジにアジャスト、彼をフィンガーで触ってこすると、このエッジが黒ぶどうのニエルッチョ、彼がカルビを刺すところはちょっと無理やりですね。ミニスカ姉ちゃんと姉ちゃんがつくものは大体バンドナチュレの製法の白ワインが許可されているということを意味します。はい、練習問題です。プロヴァンス地方でムールベードルの赤で知られる産地は、はい、これは語呂を思い出しましょう。マルセイユからカスなバンドがムーブメント、
ビクトリーパレードがエキサイトして暴動に。このバンドがムーブメントで、AOC バンドールの赤がムールベイドルが主体だと覚えました。ので、答えは2番バンドール。プロヴァンス地方で最も西に位置する AOC は、これは地図をイメージしないと解けない難しい問題ですが、一応語呂を振り返ってみましょう。マルセイユからカスナーバンドがムーブメント。実はこの語呂は AOC の位置にも配慮した語呂になっています。マルセイユがここにあって、カスナーバンドがでカシス・バンドール。ムーブメントはムールベドルで、ビクトリーパレードがで、ビクトリーがコート・ド・プロヴァンス・サント・ビクトワール。パレードが AOC ・パレット。エキサイとして暴動にで、コート・ド・エクサン・プロヴァンス、レボード・プロヴァンスと西に抜けていきます。つまりこの頃は、パレードがマルセイユから始まって西回りにこう抜けていくみたいなイメージでいきます。なので、プロヴァンス地方の一番西にあるのはレボード・プロヴァンスです。プロヴァンス地方では珍しく白ワインの生産比率が高い産地は、はい、プロヴァンス地方は地中海エリアで暖かい地域なので、まあ、ロゼとか赤が印象的ですけど、珍しいですが白ワインの生産比率が高い産地もあります。しかも意外なことにそれはカシスです。カシスってなんか赤っぽいイメージがありますが、 AOC カシスは白ワインが生産比率が 67% と高いです。はい、意外なのでこれは語呂では触れませんでしたが覚えましょう。コルスで最北の AOC は、これも語呂で触れませんでしたが地図を見ましょう。このコルスの一番最北はキャップコルスですね。まあ、名前の通りこのキャップって蓋とかそういう意味しますから、このてっぺんに存在しています。なので答えはミュスカルキャップコルス。 D カップのミニスカ姉ちゃんで覚えましたね、ミュスカルキャップコルス。はい、最後の問題。コルス北東部でニエルッチョ 90% 以上の赤ワインで有名な産地は、はい、これは語呂通りですね。 D カップのミニスカ姉ちゃんがパッドでエッジにアジャストですね。パッドでエッジに、だからパドリオーニオがニエルッチョですね。はい、以上になります。この動画はソムリエワインエキスパート試験に対応する内容を目指していますので、よろしければグッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。またドクターゴローの精神科講義もありますので興味があればそちらを見てください。それでは次も楽しみにしてください。ありがとうございました。